お野菜、検品、袋詰め、シール貼りなど、いろんな軽作業を、ニコニコ笑顔で軽作業。スーパーで手に取ったお客様のニコニコ笑顔。想像して楽しみながらワクワク作業を。Be happy advance さあその名の通り幸せへの前進となれつかめ幸せワクワク笑顔作業まだ今は訓練だけどいずれは開けるぜなりたい自分への扉障害だって乗り越えて